أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. 反逆者であった廃教者たちに対するイスラム教徒の行動に言及されていました。それに関して、ハズラト・ムハジルとハズラト・イクラマによって、ケンダとハザルマウトの地域での廃教者に対する行動について、次のように述べられています。つまり、ハズラト・ムハジルがサナアに安定し、足場が堅固になったとき、彼は自分のすべての行動についてハズラト・アブバカルに手紙で知らせ、返事を待ち始めました。そして同時に、モアーズ・ビン・ジャバル及び聖預言者の時代から任命されていた他のイエメンの代理人が、ハズラト・アブバカルに手紙を送り、メディナに戻る許可を求めたので、ハズラト・アブバカルはモアーズ・ビン・ジャバルと彼と一緒の他の代理人に、彼らが望むならば、イエメンにとどまり、そして彼らが望むならば、メディナに戻ってくるという権限を与えました。しかし、自分の代わりに誰かを任命してくるように言いました。この権限を得た後、すべての人々はメディナに戻ってきました。ハズラト・ムハジルがイクラマのところに行って、彼に加わり、その後、二人が一緒にハザルマウトに行き、ゼヤード・ビン・ワリッドを支援するように命じられ、そして彼らのポストに保持しながら、あなたたちと一緒になってエメンとメッカの間にジェハードを行っている人々の場合、彼らが戻ってくるならば戻ってきてもよろしいということを命じました。ただし、彼ら自身がジェハードを優先し、人々がジェハードに参加したいと言われる場合を除いて、イクラマはハズラト・アブバカルからの手紙を受け取り、その中で彼がサナアから来ていたモハジルビン・アブ・ウマイヤに加わり、そして二人が一緒になってキンダ族に向かうように命じられていました。この手紙を受け取った後、イクラマはマハラから出てアビンにとどまり、モハジルビン・アブ・ウマイヤを待ち始めました。アビンもまたエメンの町の名前です。ケンダ族の廃墟者たちに対する行動について、歴史書のタブリで次のように述べられています。廃墟の前にケンダとハザルモトの全地域がイスラム教に改宗したとき、彼らからザカートを受け取ることに関して、聖預言者はハザルモトの一部の人々のザカートがケンダに集められるべきであり、そしてキンダ族の一部の人々のザカートがハザルマウトに集められるべきであると命令しました。つまり、それがそこに彼らに送られ、お互いに費やされるべきである。そしてまた、ハザルマウトの一部の人々のザカートがサクーンに集められ、サクーンの一部の人々のザカートがハザルマウトに集められるべきです。そこで、キンダの一部の人々は、聖なる預言者よ、私たちがラクダを持っていないので、もし聖なるあなたが適切だと思うならば、これらの人々が乗り物によって彼らのザカートの資産を私たちに届けるべきだと言いました。聖預言者は、これらの人々、すなわちハザルマウトの人々に、あなたたちがそのようにすることができるならば、そのようにしてくださいと言いました。彼らは私たちが確認し、それらの人々が動物を持っていない場合、私たちはそうするだろうと言いました。
それから聖預言者が亡くなった後、ザカートを集める時間になった時、ゼアドが人々を自分のもとに呼んだので、彼らは彼のところに来ました。したがって、バヌワリヤ、すなわち近代の人々は、あなたたちが聖預言者に約束した通りに自分のザカートの富を私たちに届けてくださいと言いました。そこで彼らは、あなたたちが運送のための動物を持っているので、自分の動物を連れてきて、ザカートの富を持っていてくださいと答えました。つまり彼らは自分でザカートの資産を届けることを拒否しました。しかし、近代の人々は自分の要求に固執していました。それから彼らは家に戻り、彼らの行動は優柔不断になり、一歩前進し、次の一歩を交代していました。そしてゼアドはモハジルを待ち続け、彼らに対するいかなる行動も取らなかった。つまり、ハズレット・モハジルが来られるように、ザカートの支払いを拒否した人々に対しては、何の行動も取りませんでした。ハズレット・アブバカルがモハジルとハズレット・イクラマに、あなた二人ともハザルモートに向かって出発し、ゼアドを彼の責任で保持し、自らジハードに参加したい人々を除いて、あなたと一緒にいるメッカからエメンの間の地域の人々に帰るように許可し、そしてゼアドを支援するためにオベダ・ビン・サードを送るべきだという手紙を送ったので、ハズラット・モハジルはこの命令に従って行動しました。彼はサナアからハザルモートに向かって出発し、そしてイクラマはアビーンからハザルモートに向かって出発しました。そして彼らは両方ともマアリブという場所で会いました。彼らはハザルモートに到達するまでソヘッドという砂漠を横断しました。近代の人々がハザラット・ゼアドに腹を立てて戻った時、ハズラット・ゼアドは自分でバヌ・アマルからザカートを収集する責任を引き受けました。近代族のある青年は誤って兄弟のラクダをザカートに差し出し、ハズラット・ゼアドはそれに夜勤をつけ、ザカートの印をつけました。つまり、それが国庫に属し、ザカートの所有物であると封印しました。そしてそれが間違って差し出されたので、その青年がラクダを交換するように頼んだとき、ハズラット・ゼアドは彼が言い訳をしていると思って彼に同意しませんでした。したがって彼ら、つまりラクダを差し出した人々は、彼らの部族の人々とアブスメドに助けを求めました。アブスメドがハズラット・ゼアドにラクダを交換することを要求したとき、ハズラット・ゼアドは自分の意見に固執しました。アブスメドは怒ってラクダを強制的にほどきました。したがって、ハズラット・ゼアドの仲間がアブスメドと彼の仲間を投獄し、ラクダも捕らえました。彼らのそれぞれが助けを求めたので、バヌ・モアビアはアブスメドを助けるために来ました。バヌ・モアビアはキンダ族の支部のバヌ・ハリス・ビン・モアビアとバヌ・アマル・ビン・モアビアの人々であります。彼らはハズラット・ゼアドに自分の仲間たちの解放を要求したが、ハズラット・ゼアドは彼らが解散するまで囚人を解放することを拒否し、この世ではなくあなたたちが去った後、私はこれを検討するだろうと言いました。これらの人々が解散しなかったので、ハズラット・ゼアドは彼らを攻撃し、彼らの多くの人を殺し、何人かの人々はそこから逃げました。ハズラット・ゼアドは戻って囚人を解放したが、これらの人々が帰ってから戦争の準備を始めたので、バヌ・アマル・ビン・バヌ・ハリス、アシュアス・ビン・ケースとセムト・ビン・アスワドはそれぞれの前線に行きました。彼らがザカートの支払いを拒否し、廃墟したので、ハズラット・ゼアドは軍隊を集めて、バヌ・アマルを攻撃し、彼らの多くの人が殺され、逃げることができた人々は逃げ出し、そして多数がハズラット・ゼアドによって投獄されてメディナに送られたが、途中でアシャアスとバヌ・ハリスの人々が攻撃し、イスラム教徒から彼らの囚人を連れ去りました。この事件の後、周辺の多くの部族も彼らに加わり、そして彼らも廃墟を宣言しました。したがって、ハズラット・ゼアドはハズラット・モハジルに助けを求める手紙を書きました。ハズラット・モハジルはハズラット・イクラマを自分の副官として任命し、
自分が仲間たちと一緒にキンダ族を攻撃しました。キンダの人々は逃げ出し、ノジェールと呼ばれる彼らの砦に避難しました。これもまた、ハザルモト近くのイメンの砦でした。この砦には3つのルートがありました。一方のルートには、ハズラト・ゼヤッが野営し、もう一方の道には、ハズラト・モハジルが宿営しました。そして3番目のルートがキンダの支配下にありました。したがって、ハズラト・イクラマは到着して、そのルートを占領しました。ハズラト・ゼヤッとハズラト・モハジルの軍隊は、5000人のサハバであるモハジリンとアンサール、およびその他の部族で構成されていました。ノジェールの砦に包囲された人々は、イスラム教徒が絶え間なく支援を受け続けているのを見ると、彼らは恐怖に襲われました。そのため彼らの指導者のアシュアスはすぐにハズラト・イクラマに来て避難を求めました。ハズラト・イクラマはアシュアスを連れてハズラト・モハジルに来ました。アシュアスはイスラム教徒のために砦の門を開けることを条件に、彼自身と彼の9人の仲間のために避難を求めました。ハズラト・モハジルはその条件を受け入れました。アシュアスが9人の名前を書いたとき、彼は急いで、そして恐れのために自分の名前を書くのを忘れました。そして彼はハズラト・モハジルにその書物を持ってきました。彼はそれを封印し、そしてアシュアスは戻ってきました。彼が砦の門を開けたとき、イスラム教徒がそこに入りました。双方のグループの戦いで700人のキンダ人が殺された。砦の人々も対立し戦いました。いずれにせよ、彼らの人々が殺され、1000人の女性が投獄されました。その後、ハズラト・モハジルは平和条約を求め、そこにリストされているすべての人々を許しました。しかし、アシュアスの名前はそこにはありませんでした。そこでハズラト・モハジルは彼を殺すことを決心しましたが、ハズラト・イクラマのリクエストで、彼はハズラト・アブバカル自身が彼について決定することができるために、彼を他の捕虜と一緒にハズラト・アブバカルのもとに送りました。イスラム教徒が勝利のニュースを持ち、捕虜を連れてハズラト・アブバカルのもとに来たとき、彼はアシュアスを呼び求めて次のように言いました。あなたがバヌワリアによって騙されたが、あなたが彼らを騙すことはできず、彼らもあなたがそのような仕事ができるとは考えません。彼ら自身も滅び、あなたも滅ぼしました。あなたは聖預言者の呪いの一部があなたに届いたことを恐れていませんかと。実際、聖預言者はアシュアスと共にイスラム教を受け入れ、後ほど廃教者になったキンダ族の4人の主張を呪ったことがありました。ハズラト・アブバカルは、私があなたをどのように扱うべきかと思いますかと尋ねました。アシュアスは、私はあなたの意見を知らないと答えました。ハズラト・アブバカルは、あなたが殺されるべきだと私は思っていると言いました。彼は私が自分の民族の10人の赦免を決定してもらったものなので、私の殺害はどうして許されるだろうかと答えました。彼はイスラム教徒があなたに問題を任せたかと尋ねました。彼ははい、そうだと答えました。それでハズラト・アブバカルは、彼があなたに問題を任せ、あなたが彼らのところに来たとき、彼らはそれを封印したのですかと尋ねました。彼ははい、そうだと答えました。彼は書面が封印された後、書面に書かれていることによって平和が義務付けられるようになったと言いました。その前はあなたが和解についてだけ話していました。アシャスは自分が殺されるのを恐れたとき、彼はもしあなたが私に何か良いことを期待するなら、これらの囚人を解放し、私の過ちを許し、私のイスラム教を容認し、あなたが私のような人を扱うように私を扱い、そして私の妻と子供たちを私に返してくださいと申し上げました。言及によれば、この事件の前にアシュアスはかつて聖預言者のもとに来たことがあると述べられています。彼はハズラト・アブバカルの姉妹のファルワビンテ・アブカハファに結婚のメッセージを送りました。
ハズラト・アブ・カハファは自分の娘を彼と結婚させ、嫁入りに送るのをアシュアスの再来にしました。つまり、彼が今度来た時に娘を彼と一緒に送るだろう。アルサッカはまた、ファルワをハズラト・アブバカルの娘とみなしています。いずれにせよ、それから聖預言者が亡くなられ、アシュアスが廃墟者と反逆者になったので、彼は彼の妻が彼に引き渡されないことを恐れました。アシュアスはハズラト・アブバカルに、あなたが私をアッラーの宗教のためのあなたの地域の最高の人々の一人として見出すだろうと申し上げました。したがってハズラト・アブバカルは彼の命を救い、彼のイスラム教を容認し、彼の家族を彼に引き渡しました。そしてまた彼はこう言いました。言ってください。あなたについての良い知らせが私に届くべきだと。同様に、ハズラト・アブバカルはすべての囚人も解放し、彼らはすべてそれぞれの地域に戻りました。別の伝説によれば、アシャスは自分の民族への約束違反のため、自分の部族に戻ることをあえてできず、釈放の後、彼はファルバと一緒にメディナに定住しました。そして、ハズラト・ウマルの時代にイラクとシリアの戦争が起こった時、彼もイラン人とローマ人と戦うためにイスラム軍と一緒に出かけ、優れた功績を成し遂げたので、人々の目に彼への敬意が高まり、彼の失った名誉が取り戻されました。とにかく、平和と秩序が完全に確立され、イスラム政府の基盤が強くなるまで、ハズラト・モハジルとハズラト・イクラマはハザルマウトキンダに泊まりました。これらは廃墟者である反逆者たちとの最後の戦争であり、その後アラビアからの反乱は完全に終結し、すべての部族がイスラム政府の支配下に置かれました。ハズラト・モハジルはこの地域の平和と秩序を維持し、反逆と反乱の原因を完全に根絶するために、彼が以前エメンで行ったのと同じように厳しく取り扱いました。ハズラト・アブバカルがハズラト・モハジルにエメンとハザルマウトのいずれかを選ぶように書いたとき、彼はエメンを選びました。このようにしてエメンでは2人のアミールが任命されました。ハズラト・アブバカルは廃墟者や反乱者に対して行動する代理人に次のように書きました。さて、私にとって最も望ましいことは、廃墟や反逆の汚れがない背景を持つ人々だけが政府に参加するべきであるということです。確かに彼らは戻ってきましたが、以前に廃墟したり反逆したりした人がその中には含まれるべきではないことを覚えておくべきです。それから彼はこう言いました。あなたたち全員がこれに従い、これを遵守するべきです。軍隊の中から戻りたいと思っている人の場合、彼らに戻るように許可し、敵と戦うことにおいて、廃墟した反逆者のいかなる人からの支援も受けてはならないと。ほとんどの著者、特に当時の伝記作家は通常、ハズラト・アブバカルによるこれらの戦争に言及するとき、これらのジハードはすべて偽りの預言者の身分を主張した人々に対して行われ、剣の力によって彼らが片付けられたようだと述べています。なぜならば、これこそが彼らのシャリア的な懲罰であったからです。しかし、歴史や伝記の読者はこれを支持することができません。すでに語られたように、聖クランと聖預言者の祝福された実例とハディスに照らして、聖預言者は単なる預言者の身分を主張したことに対して、いかなる行動も取らず、ハズラト・アブバカルの軍事的キャンペーンもまた、偽りの預言者の身分の主張者を破壊することだけを目的としていませんでした。むしろ本当の原因はこれらの人々の反逆的な態度でした。したがって、ハズラト・ムスレヘ・マウドは、サハバたちがなぜ預言者の身分を主張した人々と戦ったかということを解説しながら次のように述べています。聖預言者の後に預言者の身分を主張したすべての人に対してサハバが戦ったというモーラナ・モドゥディさんによって述べられたことはサハバの声明に反しています。
モーラナ・モドゥディさんはこの時点でこれは彼が生きていた時の話です。聖預言者の後に預言者の身分を主張し、そしてサハバが彼らと戦ったすべての人がイスラム政府に反逆し、イスラム政府に対して宣戦布告した人々であったということを覚えておく必要があります。彼は述べます。モーラナは自分がイスラム文学を研究したということを大きく主張しています。彼がこの問題について意見を述べる前にイスラム歴史を読んだならば、彼はムセルマ・カザーブ、アスワッド・アンシ、サジャー・ビンテ・ハリスとトレハ・ビンテ・ホエレッド・アサディがすべてメディナの政府に従うことを拒否し、それぞれの地域で彼ら自身の政府を宣言したということを知ったはずなのに、ハズラト・ムスレーマウドは彼が歴史書のイブネ・カルドゥンを注意深く読んだことがあったならば、彼、つまりマウラナさんの見解が間違っていることが明らかになったはずだと書いています。したがって、その中で次のように述べられています。一般的であろうと、特別であろうと、すべてのアラブ人の廃墟のニュースがメディナに届きました。クレーシュとサキーフの2つの部族だけが廃墟を逃れていました。ムセルマの問題が強化し、テとアサド族がトレハ・ビン・ホエレド・アサディに服従し、ガタファンも廃墟を受け入れ、そしてハワジンもザカートの支払いを止め、バニ・ソレムの首長たちも廃墟をしました。聖預言者によって任命された支配者たちは、エメンとヤママとバニ・アサド並びに他のすべての地域や都市から戻り、アラブ人の年配の人々と若い人々のすべてが服従することを拒否したと言いました。ハズラト・アブバカルはオサマが戻った後、彼らと戦うことを待っていたが、アバスとズビアン族は急いでメディナ近くのアブラクという場所に来てキャンプし、そして他の一部の人々はズルカッサに来て野営しました。同盟族のバニ・アサドの人々も彼らに伴い、そしてバヌ・ケナナの何人かも彼らに加わった。彼らのすべてはハジャト・アブバカルに代表団を送って次のように要求しました。つまり、礼拝のことなら私たちはあなたに従う準備ができています。彼らはメディナの周りに集まってこのことを提案しました。つまり、礼拝のことまで私たちは従う準備ができているが、私たちはザカートを支払う準備ができていないと、ハズラト・アブバカルは彼らにこれを否定しました。ハズラト・ムスレーマウドは述べます。この参照から、サハバが戦った人々は政府に対する反逆者であり、彼らは税金の支払いを拒否し、メディナを攻撃したということが明らかです。彼らはメディナの周りに集まり、ここで私たちに同意しない場合、私たちは攻撃するだろうと。ムセルマ自身は聖預言者の時代に、アラビア国土の半分が私たちのためであり、そして国土の半分がクレーシュ族のためであると聖なる彼に書きました。そしてまた聖預言者の死後、彼は彼によって任命された知事のサママ・ビン・アサルをハジャルとヤママから追放し、彼自身がこの地域の知事になりました。そして彼はイスラム教徒を攻撃しました。同様に彼はメディナの2人のサハバであるハビブ・ビン・ゼッドとアブドゥラ・ビン・ワハブを投獄し、彼らを強制的に自分の預言者の身分に同意させようとしました。前に言及されたように、アブドゥラ・ビン・ワハブは恐れから彼の言うことを受け入れましたが、ハビブ・ビン・ゼッドは彼の言うことを受け入れるのを拒否しました。そこでムセルマは彼の手足を切り落とし、火あぶりにしました。同様に、エメンで聖預言者によって任命された将校の一部を投獄し、一部の人々が厳しく罰せられました。そしてまた、タバリによれば、アスワド・アンシも反乱の旗を掲げ、聖預言者によって任命された役人に嫌がらせをしました。そして彼らからザカート金を奪い取るように命令しました。それから彼はサナーで聖預言者によって任命された知事であるシャハル・ビン・バーザンを攻撃し、
多くのイスラム教徒を殺し、略奪し、知事を殺し、そして彼を殺した後、彼のイスラム教徒である妻と強制的に結婚しました。バヌナジャランも反乱を起こし、彼らもアスワッド・アンシに加わり、そして彼らは二人のサハバのアマル・ビン・ハズムとカリド・ビン・サイドをその地域から追放しました。これらの事件から自分が預言者であることを主張した人々と戦ったのは、彼らが聖預言者の馬の中で自分が預言者であることを主張し、聖預言者の宗教の布教の主張者であったためではなく、むしろサハバが彼らと戦ったのは、彼らがイスラムのシャリアを廃止し、彼ら自身の法律を交付し、彼らそれぞれの地域の政府を主張し、そして地域の政府を主張するだけでなく、むしろ彼らがサハバを殺したり、イスラム諸国を侵略したり、確立された政府に反逆したり、彼ら自身の独立を宣言したりしたためであったことは明らかです。彼は述べます。これらの出来事があるのに、聖預言者のすべてのサハバが預言者の身分の主張者と戦ったというモーラナ・モドゥディの声明が嘘でなければ、それは何と言われるだろうか。聖預言者のサハバが人間の殺害を許していたと誰かが言うならば、それはムサルマ・カザーブも人間であり、そしてアスワッド・アンシも人間だったため、正当なことになるだろうか。ハズラト・ムスレーマウドは述べます。イスラムの歴史を歪曲して提示する人々はイスラムに奉仕していません。彼らがイスラム教の奉仕を念頭に置いているならば、彼らは真実さを最高のものと考え、不実な声明とイベントを歪曲して提示するのを完全に回避する必要があります。とにかくアラビア半島からの彼らすべての排除は反乱を完全に終わらせました。ある歴史家は次のように述べています。今やアラビアのすべての反乱が終わり、すべての廃墟者が抑えられました。ハズラト・アブバカルがこの全国的な騒乱を抑えた計画とスピードは彼の高い能力を反映しており、彼があらゆる段階でどのようにして神よりの指示と助けを得ていたのかということは明らかになります。廃墟と反逆の騒動を1年足らずでコントロールし、アラブの土地でイスラムの支配を再確立することは驚くべき成果です。ハズラト・アブバカル・シッディークはイスラム教の支配を非常に喜んでいたが、この喜びには誇りも傲慢も一切ありませんでした。なぜならば、彼は起こったことがすべてアッラーの恩寵と憐れみによるものであり、彼自身が一握りのイスラム教徒を通してすべてのアラビア国の廃墟者の偉大な軍隊を打ち負かし、大きな栄光を持って再びイスラム教の旗を高めることができる力がないことを知っていたからです。今、ハズラト・アブバカル・シッディークが直面していた問題は、宗教的統一性を強化し、イスラム教を最高のレベルに引き上げるためにどのような措置を講じるべきかということでした。ハズラト・アブバカル・シッディークの政治の焦点はイスラム教の威厳だけであり、この欲求こそは常に彼の心と頭にありました。廃墟した反逆者を滅ぼした後、今ではいかなる騒乱者も聖預言者のカリフに直面することができないということを誰もが確信していました。ハズラト・アブバカルは一般の人々のように空の喜びに陥っていませんでした。彼は廃墟と反逆の落ち着いている騒乱を再び目覚めさせることによって外力が不安を引き起こす可能性があることを知っていました。つまりこの騒乱が一時的に静まり、イスラム教に反対していた外部勢力は偉大な政府であり、彼らが再びアラビアの国境に不安を広める可能性があるのではないかと思って彼はからの喜びに陥っていませんでした。予想されるアラビア部族のこの反乱から
逃れるために、そしてまた彼らが政府に対する暴動を引き起こす機会を得ないように、そしてイスラム教徒に安心して熱心に宗教の戒律に従うことができる機会を与えるために、アラブ部族の注意をイランとシリアに向けることが適切であると考えられました。したがって、アラビアの国境の防衛とイスラム国をその強力な敵から守るために、イスラムのメッセージをこれらの強力な国に広め、イスラムの普遍的なメッセージを受け入れたり理解したりすることによって、彼ら自身も平和と平安に人生を送り、他の人々も彼らの手から安全になって、平和と平安でそれぞれの宗教や信仰を自由に実践することができるようにしなければなりませんでした。とにかく、このためにハズラト・アブバカルによって採用された方法と戦略について、歴史的な文献の中で次のように述べられています。廃墟した反逆者との戦争とキャンペーンの終了後、ハズラト・アブバカル・シッディークはアラビアとイスラム教の長年の敵であるイランとローマ帝国から恒久的に保護されるために、どのような作用線を採用すべきかという将来のステップについて考えることに従事しました。なぜならば、聖預言者の祝福された生涯の間でさえ、これら両方の勢力はアラビアを彼らの支配下に置きたいと望んでいたからです。そして聖なる彼が亡くなり、多くの地域や部族による廃墟と反乱の炎がメディナ政府を巻き込んだとき、一部の場所でその裏にはこれらの勢力の手があり、この機会を捉えてヘラクレスの軍隊はシリアに集まり始め、イランの軍隊はイラクに集まり始めました。したがって、聖預言者の祝福された命令に従って、ローマ人に対してすでにハズラト・ウサマの指揮下で最小の軍隊を送ったハズラト・アブバカルは、これらの抑圧的で暴力的な勢力に無関心で心配せずにおられることは不可能でした。しかし、彼が何らかの計画をみんなに提示するよりも前に、彼はバーレーンで廃墟した反逆者たちによる反乱を抑えるのを手伝ったハズラト・ムサンナ・ビン・ハリサが自分の仲間たちを連れてペルシャ湾に沿って北部に向かってイラクへ前進し始めたというニュースを受け取りました。結局彼はチグリスとユフラティスのデルタ地域に住んでいたアラブの部族に到達しました。ハズラト・ムサンナ・ビン・ハリサはバーレーンの部族であるバカル・ビン・ワエルに属していました。バーレーンの領土はヤママとペルシア湾の間に位置し、その中に位置したカタルとバーレーン首長国の島もそれに含まれていました。その首都はダリンでした。いずれにせよ、ハズラト・ムサンナ・ビン・ハリサはハズラト・アラー・ビン・ハズラミと一緒になって反逆者たちと戦ったこともありました。そしてハズラト・ムサンナはバーレーンとその周辺でイスラム教に固執し、イスラム軍と共に反逆者との戦争に参加した人々の指導者でした。ハズラト・アブバカルはまだ次の行動方針を決定していないうちに、ハズラト・ムサンナ自身がメディナにやってきて、イラクの状況についてハズラト・アブバカルに知らせ、チグリスとユフラティスのデルタ地域に住んでいるアラブの部族が地元の住民によって困難を被り、彼らが嫌がらせを受けていると言いました。アラブ人はほとんど農業を行っているが、作物が熟すと地元の人々がそれを略奪します。したがって、ハズラト・ムサンナ・ビン・ハリサはこれらの人々を彼らの苦しみから救うためにイスラム軍を派遣するべきであると申し上げました。ハズラト・アブバカルはメディナの意見のある人々と相談し、ハズラト・ムサンナ・ビン・ハリサの提案を彼らに提示しました。メディナの人々がイラクの状況に精通していなかったので、ハズラト・カリド・ビン・ワリドを呼び出して、すべての事柄を彼に提示し、彼のアドバイスを取るべきだと提案しました。
ಹಜರತ್ ಖಾಲಿದ್ ಬಿನ್ ವಲೀದ್ ಗ ತೋಜಿ ಯಮಮನಿ ತನುದೆ ಹಜರತ್ ಅಬೂಬಕರ್ ವ ಕಾರ್ಯೋ ಮೆದೀನನಿ ಯೋಬಿಮಾಶ್ತಾ ಹಜರತ್ ಖಾಲಿದ್ ಬಿನ್ ವಲೀದ್ ಗ ಮೆದೀನನಿ ತೋಚ ಕುಶ್ತಾ ತೋಕಿ ಹಜರತ್ ಅಬೂಬಕರ್ ವ ಇರಾಕ್ ನಿ ಗುಂತಾಯಿಯೋ ಹಕೆನ್ ಸುರು ಕೊತೊನಿ ಸುಯಿತೆ ಹಜರತ್ ಮುಸನ್ನಾ ಬಿನ್ ಹಾರಿಸಾ ನೋ ತೇ ಆ ಓ ಕಾರ್ಯನಿ ತೇಜಿ ಶಿಮಾಶ್ತಾ ಸೊಕೊದೆ ಹಜರತ್ ಖಾಲಿದ್ ಬಿನ್ ವಲೀದ್ ನೋ ಇಕೆನ್ ಯೋರೆಬಾ ಮೊಶಿ ಹಜರತ್ ಮುಸನ್ನಾ ನಿ ಯೋತ್ತೆ ಇರಾಕ್ ನೋ ಕ್ಯೋಕೈನೈದೆ ಇರಾನ್ ಜಿನ್ನಿ ತೈಶ್ತೆ ಹಜಿಮೆರಾರೆತ ಕೋದೋಗ ಶಿಪ್ಪೈಶಿ ಕಮಿಯೋ ಉಮಾಮುರಿಗು ದಸೈ ಸೊಶ್ತೆ ಹಜರತ್ ಮುಸನ್ನಾನೋ ಗುಂತೈಗ ಅರಬಿಯಾನಿ ಮುಕತ್ತೆ ತೆತ್ತೈಶಿ ನಕೆರೆಬ ನರನಕತ್ತಬಾಯಿ ಇರಾನ್ ನೋ ಶಿಹೈಶತ ಚಿವ ಯೋರಿ ದೈತಾನಿ ನರುದಿಶೋ ಕರೆರವ ಹಜರತ್ ಮುಸನ್ನಾನೋ ಗುಂತೈಯೋ ಇರಾಕ್ ನೋ ಕೊಕ್ಕ್ಯೋ ಕರ ಒಯ್ದಸುದಕೆ ದೇನಕು ಮುಶಿರೋ ಬಾರೆಂತೋ ಸೊನೋ ರಿನ್ಸೆತ್ಸುಚಿ ಕಿನಿ ತೈಸುರು ಏಕ್ಯೋರ್ಯೋಕು ತೋ ಶಿಹೈ ಓ ಸೈಕಾಕುರಿತ್ಸು ಶಿಯೋ ತೋ ಸುರುದಾರೋ ಸೊನಯೋನ ಜೋಕ್ಯೋ ದೇವ ಇಸ್ರಾಮ್ ಸೇಫುಗ ಕಿಕೆನ್ನಿ ಸರ ಸರೆರುದಾರೋ ತೋ ಸ್ಟಗತ್ತೆ ಕರೆಮು ಮತ ಕೊನೊ ಕಿಕೆನ್ ಓ ಕೈಹಿ ಸುರುತಮೆನಿ ಶಿನ್ನೋ ಎಂಜೋ ಗಾ ತೇಕ್ಯೋ ಸರೆರುಬೇಕಿದೆ ಅರಿ ಹಜರತ್ ಮುಸನ್ನಾನೋ ಗುಂತೈ ಓ ಸೊಕೊನಿ ಹಕೆನ್ಶಿ ಇರಾಂಜಿಂಗ ಅರಬಿಯಾನೋ ಕ್ಯೋಕೈನೈ ದೆ ಏಕ್ಯೋರ್ಯೋಕು ತೋ ಸೇರಿಯೋಕು ಇರುನು ದೇವನಕು ಶೋರೈ ಅರಬಿಯನಿವ ಇಕನರು ಕಿಕೆಮ್ಮೊ ನೊಕೊಸರೆ ನೈಯೋನಿ ಕರೆರಗ ಸರನಿ ಕೋತೈ ಸುರುಕೊತೋ ಓ ಕ್ಯೋಸೆ ಸರೆರು ಬೆಕ್ಕಿದೆ ಅರುತೋ ಈ ಮಾಶ್ತಾ ಹಜರತ್ ಖಾಲಿದ್ ಬಿನ್ ವಲೀದ್ ಗ ಜಿಬುನ್ನೋ ಇಕೆನ್ ಓ ನೊಬೆರುತೋ ಕರೆನೋ ಇಕೆನ್ ಓ ಕೀತಾ ಹೊಕನೋ ನಕಮತ ಚಿಮೋ ಹಜರತ್ ಮುಸನ್ನಾನೋ ತೇ ಆ ಓ ಉಕೆಯಿರೆ ಹಜರತ್ ಅಬೂಬಕರ್ ವ ಹಜರತ್ ಮುಸನ್ನಾ ಓ ಕರೆತೋ ಇಶೋನಿ ಇರಾಕ್ ಕೊಕ್ಯೋನಿ ಕೋಶಿನ್ಸ್ತಾ ಇಷ್ಟೊಬಿತೊನೋ ಶಿದೋಷಾ ತೊಷ್ಟೆ ನಿಮ್ಮೇಶಿ ತೊರಿಯಾಯ್ಜು ಅರಬ್ನೋ ಶೊಬುಜೊಕು ಓ ಇಶೋನಿಶಿ ಇಸ್ರಾಮ್ ಕ್ಯೋ ಉಕೆ ಇರೆರು ಯೋನಿ ಸೆತ್ತೊಕು ಸುರುಕೊತೋ ಮೇಜಿ ಮಾಶ್ತಾ ಸೊಶ್ತೆ ದೋಜಿನಿ ಮೋಸುಗು ಕರೆರಾओ ಶಿಯನ್ಸುರು ತಮ್ಮೆನೋ ಗುಂತೈಮೋ ಒಕುರಾರೆ ಸೊನೊ ತಸ್ಕೆಯೋ ಕರಿತೆ ಕರೆರಾಗ ಸರಾನಿ ಝೆನ್ಶಿನ್ ಶಿಸುಕೆರಾರೆರುದಾರೋ ತೋ ಈ ಮಾಶ್ತಾ ಇಚಿಬುನು ರೆಕ್ಷಿಕಾನಿ ಯೋರೆಬಾ ಮುಸನ್ನಾಗ ತಸ್ಕೆಯೋ ಮೊತೊಮೆರು ತಮೆನಿ ಮೆದೀನಾನಿ ಇತ್ತಕೊತೊಮೊ ನಕು ಸೊಶ್ತೆ ಕರೆಗ ಹಜರತ್ ಅಬೂಬಕರ್ ತೋ ಅತ್ತಕೊತೊಮೊ ನಕತ್ತಾ ಸೊರಿದೊಕೊರೋಗ ಕರೆವ ಗುಂತೈಯೋ ಹಿಕೀತೆ ದೇರಿತಚಿ ಕಿಯೋ ಝೆನ್ಶಿನ್ ಶಿನಗರ ಹರುಕ ತೋಕು ಮದೇಕಿ ಸೊಕೊದೆ ಇರಾನ್ನೋ ಶಿರೇಕಾಂದೆ ಅರು ಹುರ್ಮಜ್ ನೋ ಗುಂತೈನಿ ಚೊಕ್ಕುಮೆನ್ಶಿನ ಕಿರೆವ ನರಿಮಸೆಂದೆಷ್ಟ ಹುರ್ಮಜ್ ವ ತೋಜಿನೋ ಫುರಂತಿಯಾ ಗುನ್ನೋ ಶೋಕೋದೆ ಅರಿ ಇರಾಂಕೋತೇನಿ ಯೊತ್ತೆ ದರೆಕಗ ಮೊತ್ಸುಕೊತೊಗ ದೆಕಿರು ಸೈಕೋನೋ ರಂಕುನೋ ಹಿಸ್ತೊಬಿತೊನಿ ಹುರ್ಮಜ್ ಗ ಹುಕುಮರೆತೆ ಇಮಾಶ್ತಾ ಹುರ್ಮಜ್ ತೋ ಮುಸನ್ನಾ ನೋ ಸೆನ್ಸೋಗ ಸುಜುಯಿತೆ ಇರು ಆಯ್ದಾನಿ ಹಜರತ್ ಅಬೂಬಕರ್ ಗ ಕೊರೆರಾನೋ ದೆಕಿಗೊತೊನಿ ಸುಯಿತೆ ಶಿರುಯೋನಿ ನರಿಮಾಶ್ತಾ ಕರೆವ ತೋಜಿ ಮುಸನ್ನಾನೋ ನಮಾಯೋ ಮತ್ತಕು ಶಿರಣಕತ್ತ ಕೊರೆರಾನೋ ನ್ಯೂಸ್ ಓ ಉಕೆತೊತ್ತ ಕರೆಗ ಚೋಸಷ್ಟ ತೊಕೊರೋ ಮುಸನ್ನಾಗ ಹೈಕ್ಯೋ ತೋ ಹನ್ರಾನ್ನೋ ಸೆನ್ಸೋ ಚೂನಿ ಬಾರೆಂದೆ ಓಕುನೋ ಕಿವದತ್ತ ಕೋಸೆಕಿಯೋ ಒಕೊನತ್ತ ಕೊತೊಗ ವಕರಿಮಾಶ್ತಾ ಹಜರತ್ ಅಬೂಬಕರ್ ವ ಹಜರತ್ ಖಾಲಿದ್ ಬಿನ್ ವಲೀದ್ ನಿ ಹಜರತ್ ಮುಸನ್ನಾ ಓ ಶಿಯನ್ಸುರು ತಮೆನಿ ಗುಂತೈ ಓ ಸುರತೆ ಇರಾಕ್ ನಿ ಇಕಿ ಸೊಶ್ತೆ ಹುರ್ಮಜ್ ಓ ಸೇಫು ಕುಶ್ತಾ ಆತೋ ಹೀರಾನಿ ಮುಕತ್ತೆ ಕೋಶಿನ್ ಸುರುಕೊತೋ ಓ ಮೇಜಿ ಮಾಶ್ತಾ ಹೀರಾವ ಕುಫಕರ ಸಮ್ಮೈರ್ನೋ ಕ್ಯೋರಿನಿ ಅರುತೋಶಿದೆಸ್ ತೊನಿಕಾಕು ದೋಜಿನಿ ಕರೆವ ಹಜರತ್ ಅಯಾಜ್ ಬಿನ್ ಗನಮ್ನಿ ದೌಮತುಲ್ ಜಂದಲ್ನಿ ಇಕುಯೋನಿ ಮೇಜಿ ಮಾಶ್ತಾ ದೌಮತುಲ್ ಜಂದಲ್ವಾ ಶಿರಿಯಾ ತೋ ಮೆದೀನಾನೋ ಐದಾನೋ ಯೋ ಸೈತೋಶಿದೆ ಅರಿ ತೋಜಿನೋ ರಿಯೋಕೋ ಹೋಹೋನಿ ಯೋರುತೋ ಮೆದೀನಾ ಕರ ಜೂಗೋ ಕಜೂರೋಕುನಿಚಿನೋ ಕ್ಯೋರಿನಿ ಇಚಿಶ್ತೆ ಮಾಶ್ತಾ ಸೊಶ್ತೆ ಮತ ಸೊಕೊನೋ ಹೈಕ್ಯೋಶ್ತಾ ಹಂಗ್ಯಕುಶತಾಚಿದೆ ಅರು ಜೂಮಿ ಓ ಚೀ ಅತ್ಸುಶ್ತಾ ಆತೋ ಹೀರಾನಿ ಇಕು ಬೆಕಿದಾತೋ ಹಜರತ್ ಅಯಾಜ್ ಬಿನ್ ಗನಮ್ ವಾ ಸೇ ಯೋಗೆನ್ಶಾನೋ ಸಹಾಬಿದೆ ಅರಿ ಕರೆವಾ ಹುದೈಬಿಯಾ ಕ್ಯೋ ತೇನೋ ಮೈನಿ ಇಸ್ರಾಮ್ ಕ್ಯೋ ಉಕೆ ಇರೆ ಸೊರೆನಿ ಸಂಕಷ್ಟ ಕೊತೊಮೊ ಅರಿಮಾಶ್ತಾ ಹಜರತ್ ಅಬೂ ಉಬೈದವಾ ಜಿಬುನ್ನೋ ಶೀನೋ ತೊಕಿನಿ ಕರೆಯೋ ಶಿರಿಯಾದೆ ಜಿಬುನ್ನೋ ಕೋಕೇಶಾ ತೊಶ್ತೆ ನಿಮ್ಮೆ ಶಿಮಾಶ್ತಾ ಹಜರತ್ ಉಮರ್ ವಾ ಕರೆಯೋ ಕೊನೋ ಪೋಸ್ತೋನಿ ತಮುಚಿ ವತಶಿವ ಅಬೂ ಉಬೈದಾನಿ ಯೊತ್ತೆ ಅಮೀರ್ ತೊಶ್ತೆ ನಿಮ್ಮೆ ಸರೆತ ಕೊನೋ ಅಮೀರ್ ಓ ಕಾಯನೈ ತೋ ಈ ಮಾಶ್ತಾ ತೊನಿಕಕು ಹಜರತ್ ಅಬೂಬಕರ್ ವ ಹಜರತ್ ಖಾಲಿದ್ ಬಿನ್ ವಲೀದ್ ತೋ ಹಜರತ್ ಅಯಾಜ್ ಬಿನ್ ಗನಮ್ ನೋಚಿ ಸೈಶೋನಿ ಹೀರಾನಿ ತೋಚಕು ಇಷ್ಟೈತೋಗ ಕೊನೊಚಿ ಕಿದೆ ತತಕೌ ಗುಂತೈನೋ ಶಿರೇಕಾನ್ನಿ ನರುದಾರೋ ತೋ ಈ ಮಾಶ್ತಾ ಬೆತ್ಸುನೋ ದೆನ್ಸೆತ್ಸುನು ಯೋರೆಬಾ ಹಜರತ್ ಖಾಲಿದ್ ಬಿನ್ ವಲೀದ್ ಗ ಯಮಮಕರ ಜೀವುನಿ ನತ್ತತೊಕಿ ಹಜರತ್ ಅಬೂಬಕರ್ ವ ಕರಿನಿ ಸುಗಿನೋ ಯೋನಿ ಕಕಿ ಮಾಶ್ತಾ ಸುಮಾರಿ ಫಜ್ಜುಲ್ ಹಿಂದ್ ಸುನವಾಚಿ ಅಬೂಲಾ ಕರ ಹಜಿಮೆತೆ
イラクの上部地域からイラクに到達し、人々を自分と一緒に集め、彼らをアッラーに招き、もし彼らがそれを受け入れるなら OK ですが、さもないと彼らからジズヤ税を受け取るべきである。もし彼らがジズヤ税を支払うのを拒むなら彼らと戦うべきであると。そしてまた、戦争のために誰も自分たちに加わるように強制せず、イスラム教を廃教した人は誰であれ、たとえ彼が後でイスラム教に戻ってきたとしても、そのような人に助けを求めず、通りすがりのイスラム教徒は誰であれ、自分たちに加わってもらうように命令しました。それからハズラト・アブバカルはハズラト・カリドを助けるために軍隊の準備を始めました。ハズラト・カリド・ビン・ワリードはヤママからイラクへ行進するとき、自分の軍隊を3つの部分に分け、すべてを同じルートに送ることはしなかった。むしろ、自分が出発する2日前に、ハズラト・ムサンナを出発させ、彼の後、彼はアディ・ビン・ハティムとアセン・ビン・アムルを1日ずつの間隔で送りました。そして最後に、ハズラト・カリド・ビン・ワリード自身が出発しました。そして彼らのすべてがハフィールという場所に集まり、そこから敵を一気に攻撃できるように約束しました。ハフィールはバスラからメッカへ向かう途中の最初の町です。そしてこの国境はペルシャのすべての国境の中で最大かつ最強の国境であり、その支配者はホルマズであったと述べられています。ここの将軍は一方では陸でアラブ人と戦い、他方では海でインドの人々と戦っていました。いずれにせよ、ハズラト・カリドの軍隊の数は非常に少なかった。なぜならば、第一にその多くの部分がヤママの戦いで使用されており、第二にハズラト・アブバカルは誰かがイラクに行きたくない場合、彼が強制されるべきではないということを彼に指示したからです。そして同時にカリフから特別な許可が得られない限り、イスラム教に再改宗し、その前に廃教した人は誰であれ、彼がイスラム軍に含まれるべきではないという非常に重要な指示も与えました。ハズラト・カリドがハズラト・アブバカルにさらなる援軍を送るように書いたので、彼は彼を支援するために単なる一人のカーカービン・アマルを送りました。人々は非常に驚いて、軍隊のほとんどが彼から分離され分かれているのに、あなたはカリドを支援するためにたった一人の男を送っていますかと申し上げました。ハズラト・アブバカルはカーカーのような人を含む軍隊を打ち負かすことはできないと答えました。その上、彼はカーカーの手によってカリドに手紙を送り、その中で彼が聖預言者の後にイスラム教に固執し続け、廃教者に対する戦争に参加した人々に自分の軍隊に加わることを奨励すべきであると書きました。この手紙を受け取った後、ハズラト・カリドは自分の軍隊を組織し始めました。イラクの農民に関して、ハズラト・アブバカルによってなされた意思及び戦略について次のように述べられています。アラブ人はイラクの土地で農民として働いていました。作物が出来上がった時、彼らは作物からの非常に少ない分け前をもらっていました。ほとんどの部分を土地の所有者であるイラン人の農業者たちが取っていました。これらの地主は貧しいアラブ人を非常に抑圧し、彼らを奴隷よりもひどく扱っていました。ハズラト・アブバカルはイラクでの自分の司令官に戦争中にこれらのアラブ人を傷つけたり殺したり捕虜にしたりしてはならないことを命じました。つまり彼らが決して虐待されるべきではありません。なぜならば、これらの人々も彼らのようなアラブ人であり、イラン人による迫害と虐待の引き薄で粉砕されているからです。ここにアラブ政府が樹立されることで、抑圧された生活の時代は終わり、今や
彼らは自分たちの同胞の人々のおかげで真の正義と公正及び正当な自由と平等を享受できるようになることを彼らに気づかせるべきです。ハズラット・アブバカルのこの戦略はイスラム教徒に多大な利益をもたらしました。彼らの征服の道はより簡単になり、彼らは自分が前進している間に後ろからの攻撃によって彼らの道が妨げられるのではないかということをもはや恐れる必要はありませんでした。ハズラット・ハリド・ビン・ワリードがレバージに宿営したとき、ハズラット・ムサンナは当時自分の軍隊と共にハファンにいました。レバージはバサラとヤママの間の場所です。ハファンはクーファの近くの場所です。ハズラット・ハリドはハズラット・ムサンナに彼のところに来るように手紙を書き、そしてハズラット・アブバカルがハズラット・ムサンナビン・ハリサにハズラット・ハリドに従うように命じたハズラット・アブバカルの手紙もそれと一緒に送りました。これは歴史書のタバリによる伝説です。最初はハザラット・アブバカルがハリド自身を送ったというのがありました。いずれにせよ戦争がありました。それらはどのような戦争であり、それらの名前は何であったか、そしてそれらによる勝利については、インシャアラ次に言及されます。つまり、ハズラット・アブバカルのヒラファット時代の間にイスラム教徒によってイラクの地域でイラン人に対して行われた戦争及びそれらによって神が与えた勝利について言及します。インシャアラ。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله